ドライヤーを買うにあたっていろいろ調べたので、その結果を共有します。見るべきポイントは以下の4つにしました。風量、風温が80度以下であること、価格、軽さ、プラズマクラスターやナノイーなどがどれだけいいのかは客観的に理解できませんでした。実写試験による効果が大半のためです。一方で光合による毛髪への影響は広く知見があるため信頼性は高いと感じました。80度以上の熱は下げたいので、80度未満の熱が出るのが確実と思い、80度以下の風が出るようなドライヤーを探しました。花王のウェブサイトで100度以上の高温の繰り返しで毛髪内部に空洞が増加するということ、岐阜大学の研究結果のようなので、80度以上からキューティブルがより多く剥がれるというふうに書いてあったので、この2つから考えました。どのウェブサイトを見ても自分の欲しいデータがまとまっていなかったので、自分でまとめました。16種類のドライヤーを調査しました。調査対象はワット数や価格、風量、重量、風温管理ができるかどうかです。表の色付けは自分にとっていい値ほど緑色、悪い値ほど赤色になるように Excel で設定してあります。詳しく見たい方はこの Excel を見てください。結論だけ言います。上の3つ、赤文字になっている上の3つが私的にはおすすめです。60度を出せるドライヤーで一番風が強いのは小泉の KHDW905 もしくは900でした。どうしてもプラズマクラスターなどを付けたいのであれば、シャープの IBHPQ がいいと思います。これがシャープの IBHPQ です。今だと Amazon で7380円です。ゴールドもあります。レッドもあります。これが小泉の KHDW900 です。色はブラックとレッドがあります。